高松市扇町にある踏切の近くでは JR 四国の職員や鉄道警察隊など15人がクリアファイルを配りながらドライバーに安全確認の徹底などを呼びかけました。必ず踏切は一旦停止するものですよということね。これが本当の基本なんです。これを守っていただく、ルールを守って走っていただくということをよろしくお願いしたいと。四国運輸局によると、昨年度香川県の踏切では列車と車や人が衝突する事故が7件発生し、1人が亡くなりました。